6月27日日曜日の全国の天気をお伝えします。すっきりしない空も広がるところが多くなりそうです。まずは天気図で確認していきます。台風5号がやや北上し、これに伴って梅雨前線も北上する予想です。これにより曇りや雨の地域が多くなりそうです。それでは詳しい天気の分布予想で確認していきましょう。北海道や東北の北部、こちらは穏やかな天気となりそうです。一方で東北の南部から九州にかけては雲が多め、特に梅雨前線の近い東日本の太平洋側を中心に雨が降ったりやんだりしそうです。上空には弱いながらも寒気が残るため、西日本や東日本の日本海側でも急な強い雨に注意が必要です。沖縄でも降ったりやんだりしそうです。それでは気温の予想を確認していきます。朝は東北から九州にかけて過ごしやすくなりそうです。内陸では冷えるところもありそうです。その後、日中の気温は上がっていきます。特に西日本、ムシムシとした体感になりそうです。また、北海道も前日ほどではありませんが、気温が30度近くまで上がるところも出てきそうです。一方で、関東地方、なかなか気温が上がりません。東京の予想最高気温は5月並みとなっています。ここ数日との体感差にお気をつけください。以上、全国の日曜日のお天気でした。